時に西暦2015年、神奈川県第三神道教師、人類史上最大の敵使徒を殲滅するため汎用人型決戦兵器エヴァンゲリオンが14歳の少年を乗せ今出撃する。人々はその先に何を見るのか。近未来 SF アニメーション新世紀エヴァンゲリオン、10月4日午後6時30分スタート。時に西暦2015年、神奈川県第三神道教師、人類史上最大の敵使徒を殲滅するため汎用人型決戦兵器エヴァンゲリオンが14歳の少年を乗せ今出撃する。人々はその先に何を見るのか。近未来 SF アニメーション新世紀エヴァンゲリオン、10月4日午後6時30分スタート。時に西暦2015年、神奈川県第三神道教師、人類史上最大の敵使徒を殲滅するため汎用人型決戦兵器エヴァンゲリオンが14歳の少年を乗せ今出撃する。人々はその先に何を見るのか。近未来 SF アニメーション新世紀エヴァンゲリオン、10月4日午後6時30分スタート。